さて、それでは今回はメガボックスの開封ということで、約3ヶ月ぐらいかけて、バーサスジュエルを300貯めたので、今回の侍ジャパンガチャメガボックスですね、外崎選手か、まあ、源田選手とか周東選手とか、結構まあどの選手も面白い能力だなと思うので、どれか出たらいいなっていう、第一希望は外崎選手で、メガボックス開封をしました。 SS 確定なので、まあ、1枚最後に SS がもらえると。もう撮影は終わってるんですけども、まあ、開封動画の方は特に喋っておりません。もうただただ開封作業が、行われるだけとなっているので、まあ、よかったらまあ見ていただいたり、早送りで最後だけね見てもらったりしてもいいかなと思います。ああ、侍ジャパンガチャねっていう感じでしたね。これが侍なのかっていう感じのガチャでした。まあそうですね、あんま引かない方がいいんじゃないかな。引けたらちょっと僕も、もう課金でも何でもいいので、ちょっとチャレンジしたいなとは思うんですけどね。はい、ということでよかったら見てみてください。